一般的な自動車用のエンジンは往復運動を回転運動に変換しています。それに対してロータリーは直接回転運動を発生させています。デシプルに対してシンプルな構成のためエンジンが小さく、サイズの割に大きな仕事を得られます。これだけ言うとロータリーエンジンの方が良いように聞こえますが、燃費が悪いという弱点があります。燃やした燃料に対して動力に変換できる割合が小さいのです。変換できなかったエネルギーはどこに行ってしまうのか。他のエンジンでもそうなのですが、多くは熱になってしまいます。その熱になってしまう割合がロータリーエンジンは大きいのです。燃焼室の表面積が大きく、冷やされる時間も長いためです。この広大な表面のために燃費性能が低いということはありましたが、これはマルチローター化が難しいというだけで、2ローターであれば振動が少なく、サイズに対してパワーがあったため、1970年代頃までは戦えていました。しかし、時代を追うごとにデシプロの燃費性能は改善されていき、ロータリーエンジンは速いエンジンだが燃費の悪いエンジンという評価がだんだんと浸透していきました。そのため、RX-7 以外の新車がない時期が長く続きました。そして、2002年、ついに RX-7 の生産が終了します。マツダの内外問わず、多くの人々が、ロータリーエンジンは終わった、と考えていました。このように、誰もがもうダメだと思っていた中、密かに、とんでもない生命力を持ったマシンを作っていた人々がいました。そのマシンを、開発者たちは X1B と呼んでいました。X1B には、後の RX8 のエンジンになる、いや、ほとんどそのものが搭載されていました。開発者たちは、かつて、ロータリーの生みの親である山本健一さんがそうしていたように、提示後に別の部署、B 作戦へ向かったのでした。かつても現状のような時代を乗り越えた。だからきっと、今も乗り越えられる。